さまざまなヒーローが登場する僕のヒーローアカデミア。その中でも最強ヒーローといえば誰だと思いますか？やっぱりワン・フォー・オールを持っているデクじゃないかな。というわけで今回は最弱個性から最強個性になり上がったもう一人の主人公、はいまわり光一について解説していこうと思います。この動画ではヒロアカスピンオフビジランテ最終話までのネタバレが含まれているから、概要欄のジャンププラスアプリで読んでからこの動画を見てね。それでは行ってみよう。本名はいまわり光一、ヒーロー名新雪マン、身長172センチの大学生で好きなものはカレーです。ヒーロー名がダサすぎる。極度のオールマイトマニアである光一はオールマイトが好きすぎてデクと同じくオールマイトパーカーを愛用するほどオールマイトに憧れており、当然のようにヒーローを目指していましたが、UA高校入試試験当日に溺れていた子供を助けたため入試試験を受けることができず、普通の一般市民として暮らしていました。しかし持ち前の正義感から困っている人を個性を使って非合法に助ける活動をし続けた結果、地域住民からは新雪マンの愛称で呼ばれ愛されるようになります。いいことをしているんだけど、個性を無許可で使っているから違法行為をする犯罪者ってことなんだね。手当たり次第困っている人を助ける逆通り魔的存在だった光一は、ある日人助けの最中にゴロつきに絡まれているところを同じく非合法に犯罪者を叩きのめしていたナックルダスターに目をつけられ、彼の非合法ヒーロー活動ビジランテに参加することになります。ヒーローがみんなを助けるスーパーマンだとしたら、ビジランテは悪党を暴力でやっつけるバットマンみたいな感じだね。新雪マンではあまりに締まらないということで、光一の個性を使用している姿が街を這い回っているように見えることから、這い回るものという意味のザ・クロウラーと名乗るようになりますが、新雪マンという名前に慣れ親しんでいた市民からはクローマンと呼ばれてしまいます。いっつもヴィランに追いかけ回されているから苦労が絶えないクローマンってことか。光一はどんな性格をしているの？基本的には控えめで温厚な性格ですが、人のピンチには体が勝手に動くヒーローとしての適性を持っており、ヒロアカ本編の主人公デクや若かりし頃のオールマイトに似た信念を持っています。また完全なヒーローという立ち位置ではなく、ヴィランに近い非公認ヒーローという性質上、ヴィランたちの心に寄り添うような活動スタンスのため、作中ではゴロつきやヴィランたちが改心し仲間になっていく展開が多いのがヒロアカ本編とは違う点ですね。ビジランテの仲間たちって基本的に元ヴィランが多いよね。ヒーローとしていろいろな人に認められて成長していくデクと、ヴィラン含めてみんなに愛される光一。表と裏の世界でオールマイトの精神は受け継がれていたんだね。光一はどんな人と仲が良かったの？コミュニケーション能力が高く、ヴィランであっても友達になってしまう光一ですが、特に光一に影響を与えたのはヒロインのポップ、光一のブレインである塚内誠、師匠のナックルダスターの3人でしょう。ポップちゃんと光一はどんな関係だったの？簡単に言うと仲間以上恋人未満といった間柄です。ポップこと羽山和穂は跳躍の個性を使い、非合法にゲリラライブを行う女子中学生アイドルポップステップとして活動していた軽犯罪ヴィランでしたが、ひょんなことから光一、ナックルダスターと共にチームを結成することになり、3人でビジランテ活動を開始します。大学生の光一と中学生のポップ、犯罪の匂いがプンプンするね。光一は覚えていませんが、光一が UA 高校入試試験の日に助けた子供というのが小学生だったポップで、光一は助けたのがポップだということも気づいていませんでしたが、ポップは再会した時から光一のことを覚えており、当時からずっと光一に恋心を持っていました。ポップちゃんから見たら光一が誰よりも本物のヒーローに見えていたってことだよね。作中では2人の恋愛要素はあまり描かれません。というよりポップの恋心は描かれますが、光一は全く気づかないという感じですが、光一もポップのことは大切に思っており、物語の終盤ではオール・フォー・ワンに利用され、ヴィランになったポップを助けるために命がけで立ち向かいます。なんだかんだいいカップルなんだね。コミックス限定のおまけイラストでは結婚して子供が生まれたポップと光一の姿も描かれており、将来的には結婚することが約束されている2人ですが、
まだそれは先のお話のようです。塚内誠って人はどんな人なの？誠はヒロアカ本編の重要人物、塚内警部の妹です。塚内警部って妹いたんだ。一言で言えばちゃっかりした才女といった性格の誠ですが、21歳にしてビジネスマンとしての才能を開花させた誠は、アメリカのヒーローキャプテンセレブリティの敏腕マネージャーを務めたり、ポップのアイドルプロデュースをしたりとめきめきと詳細を発揮。物語終盤では大事件を引き起こした容疑者として逮捕されそうになった光一をアメリカに逃がし、新たなヒーローとしてプロデュースするなど、光一の人生を変えた幸運の女神です。誠さんの仕事っぷりを見ると、経営家の仕事ってヒーローにとってかなり大事なんだなって思うよね。現在でも光一と共にアメリカで活躍しているはずの誠ですが、なぜかヒロアカ本編では全く登場せず、彼女の個性、嘘を見抜くことができるポリグラフに似た能力をオール・フォー・ワンが使っていることもあり、現在も生きているかは不明です。オール・フォー・ワンの個性は塚内警部の先祖から奪ったって言ってるけど、ビジランテの頃は妹大好きで人間味があった塚内警部が、ヒロアカ本編では妹の存在を一切匂わせないし、冷酷になった感じがするから、誠さんに何かあったのかもしれないよね。師匠のナックルダスターはどんな人なの？一言で言うとヴィランになったエンデバーです。何それやばすぎじゃん。過去にトップヒーローとして活躍していたナックルダスターは、ある日オール・フォー・ワンに個性を奪われヒーロー活動ができなくなり、それが原因ですさんだ生活になり、家族すらないがしろにしたことで家庭崩壊してしまいました。半ば八つ当たりに近い形でヴィラン相手に憂さ晴らしをしていたのですが、偶然出会った光一にヒーローとしての理想を見出した彼は、光一の師匠でありながら実のところは光一のヒーローとしての資質に憧れており、最終的には光一のことを俺のヒーローと呼んでいます。元トッププロヒーローからも俺のヒーローって呼ばれる光一って本当はすごい人。ヒロアカ本編がデクが本物のヒーローになるまでの物語だとしたら、光一のヴィランやヒーローですら助けてしまうヒーロー像というのはデクの最終到達地点なのかもしれませんね。光一はどんな個性を持っているの？光一の個性は滑走です。なんだか地味な響きの個性だね。手足の3点が設置していれば地面を滑るように移動することができるという個性で、ホバークラフトのように若干宙に浮いており、コツをつかめばビルの壁面を登ったり、高速で走る新幹線にへばりつくことも可能です。できることも地味なんだね。当初は低姿勢でちょろちょろ動き回るだけの個性だと思われていましたが、飯田天也の兄でプロヒーローインゲニウムと一緒に活動した際、インゲニウムのサイドキックの誰よりも速く滑走していることから、本気を出せばインゲニウム並みのスピードを出すことも可能で、高速移動から現場の小回りまで幅広く対応できる個性と評価され、事務所にスカウトされるほど実力を買われています。インゲニウムって作中でも最速に近いスピードだから、それについていけるって相当速いよね。当初は滑走しかできないため、低姿勢からの体当たりで転ばせるくらいしか攻撃手段がなく、ヴィランと遭遇してもちょこまかと邪魔をしたり逃げ続けることで、本物のヒーローが到着するまでの時間稼ぎしかできないポンコツ個性だと思われてきましたが、物語終盤で滑走の個性の真相が明らかにされ、ヒロアカ本誌含めても最強の個性に進化しました。ただのツルツル滑る滑走の個性がなんで最強の個性になるのさ。それは滑走の個性の本質が手足から赤力のような力場を発生させる個性だったからです。赤力を発生させるってどういうこと？赤力とは簡単に言うと重力の反対で反発する力のことです。もともと光一は赤ん坊の頃から個性で空をふわふわ飛んでいたのですが、その個性の危険性を危惧した母親から飛ばないようにしつけられていたため、いつしか少し浮く程度しかできなくなり、それが滑走の個性になりました。ワン・フォー・オール7代目継承者の浮遊と似た個性だけど、何が違うの？光一の個性の最大の特徴は浮遊ではなく力場を発生させているということです。力場って何？説明するには難しすぎるのですが、超ざっくり言うといろいろな力が働く空間という感じでしょうか。重力とか赤力とか磁力とか調べてみたけど難しすぎる。光一はその力場によって
ホバークラフトのように滑走していたため滑走する個性だと思われていましたが、力場の使い方を覚えた後は空気を圧縮して遠距離攻撃する空気砲や、足に力場を集中させ飛行したり、折れた腕を力場で包むことによってギプス代わりにしたりと、攻撃、移動、回復と全てを高レベルでこなせる個性に変化します。なるほどね。便利な個性だけど最強個性っていう割にはまだ普通な感じがするよ。力場を発生させる万能の個性に加え、日頃からヴィランを相手に相手を傷つけずに逃げ回るというヒーロー活動を行っていた光一は、天性の危機回避能力が備わっており、どんな攻撃にも体が勝手に回避する驚異的な反射神経に加え、力場による機動力が合わさったことでほぼ攻撃が致命傷にならない回避性能を発揮します。テックの危機感知の個性に似ているね。でもさ、機動力や回避性能はすごそうだけど攻撃力が全然ないよね。空気砲の殺傷能力を高めれば実弾ぐらいの攻撃力を持たせることも可能ですが、光一の最終形態はオール・フォー・ワンですら恐れる破壊力を見せます。オール・フォー・ワンでもビビるってヤバすぎない？力場を利用する力を持った光一の個性は最終的に異次元から無限のエネルギーを捻出し、一発一発が破滅的な破壊力を持つ打撃を高速で叩き込むナックルスタイルを得得します。走馬灯の中で師匠から悪党を殴るとスカッとするぞって言われて最終形態に目覚めるの面白すぎる。街一つを破壊するヴィランを相手に圧倒している光一の強さは異次元の領域で、ヒロアカ本編ならギガントマキアや覚醒死柄木ですら一人で対処できるレベルの強さを持っています。ビジランテのラスボス相手でも殺さないように手加減して戦ってるから、その気になれば簡単に消滅させることもできたってことだよね。ヒロアカ本編での最終決戦を見る限り、八景や変則の個性を利用した全力スマッシュでも地形を変えるレベルではないため、それを超える超火力をラッシュで叩き込める光一の個性はオールマイトに匹敵する破壊力を持っているのではないでしょうか。光一が相手にしているヴィランってオールマイト以上のスピードで動ける個性。オーバークロックを使っても光一を捉えられてないから、覚醒死柄木が崩壊の個性使っても光一って倒せないんじゃないかな。ビジランテはもう終わっちゃったけど光一って本編にも登場するのかな。堀越先生曰く、最終章ではあっと驚くキャラが登場すると言っていたため、ヒロアカ本編に光一が登場する可能性も十分あり得ると思います。もし登場するならどこで登場するのかな。現在アメリカでヒーロー活動している光一ですが、日本がオール・フォー・ワンによって征服されようとしているのを知っているはずなので、日本に残るポップや師匠を助けに来るという展開だと思われるのですが、もし参戦するなら全盛期の姿で復活したオール・フォー・ワンのいる群賀山荘跡地ではないでしょうか。群賀山荘跡地って今どんな状況だっけ？一度はエンデバーによって倒されたオール・フォー・ワンでしたが、エリちゃんの個性巻き戻しの力を備えた巻き戻し弾によって全盛期の姿で復活。さらに目覚めた黒霧の個性ワープゲートによってダビやトゥワイスに変身した戸賀卑弥呼も群賀山荘跡地に集結し、絶体絶命の状況になっています。エンデバーとホークスも瀕死の重傷だし、戦えるヒーローは残っているの？現場にいるのは森林カムイ、トラ、ピクシーボブ、常闇文影、次郎京香、小森キノコが残っていますが、とても立ち向かえるような戦力ではなく、ワープゲートが使えるものまは空飛ぶ UA 高校で死柄木の個性を抹消し続けなければヒーローたちが全滅してしまうため、他のヒーローが駆けつけるのは不可能です。そうなると助っ人が来るしかないよね。大本命はオールマイトがエリちゃんの巻き戻しによって全盛期の頃まで復活し駆けつけることですが、オールマイトは司令部で指揮を執っているため駆けつけるまでには時間がかかりすぎます。じゃあ他に助っ人に来れる人はいないの？可能性があるとしたらステイン、オーバーホール、ラッパ剣道、ラブラバとジェントル、止血高校のヒーローか海外ヒーローたちですが、誰が駆けつけたとしても全盛期オール・フォー・ワン、ダビ、トゥワイスに対抗できるとは思えません。戦力的にはオーバーホールが一番強そうだけど両手がなくなってるし簡単には味方にならなさそう。他の海外ヒーローたちもアメリカナンバーワンヒーローであるスターが殺されてしまっていることから
日本にヒーローを派遣する国は現状ありません。行きたくても国が許さないだろうね。そうなるとルールに縛られず活動ができて、日本に来る個人的な理由があり、オール・フォー・ワンに対抗できる個性を持った人物は一人しかいません。もしかしてデクのお父さん？それはそれで面白いですが、分裂した TWICE を殲滅することができ、ダビの炎を力場でそらすことができる上に、オール・フォー・ワンですら理解できないパワーを発揮するビジランテ。それが可能なのは灰回り光一だけではないでしょうか。ということで今回は作中最強のチート個性を持つクローマン灰回り光一について解説してきましたが、いかがでしたでしょうか。光一って基本的に自分の役割はヒーローが来るまでのつなぎって思ってるから、オールマイトが来るまで光一が戦う展開になったら神展開すぎるよね。この動画が1000いいねを超えたらビジランテキャラの解説も増やしていこうと思うので、いいねとチャンネル登録お願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。フルスウルトラ